先発ラズナーです。ロッテはまず西岡が今日ツーベースヒットで出塁します。まあ、前回やられていたラズナー相手にしっかりとツーベースでチャンスを作って清田が送りバント。まあ、新たな 1,2 番がしっかりと仕事を果たしてワンアウト三塁、そして井口、まあ、打ち取られた当たりですがショートゴロのカーブ、もう三塁ランナーもう完璧に取る前にホームを踏むくらいのような勢いでした。1対0と1点を先制しました。成瀬は2回のピッチングをご覧いただきますが、まず山崎をショートフライ、この回は山崎、ルイス、中村、則博を三者凡退に抑えました。いいストレートが走っていました。イーグルスの3回の攻撃です。ツーアウト二塁一塁というチャンスで渡辺直人、ただここを泳がせました。そして西岡もいいプレー。1対0は変わりません。そして3回の攻撃ですが、ロッテこの回先頭岡田セーフティーバント決まります。岡田が久々にヒット、半月ぶりのヒット、さらに足も見せました。まあバッテリーも外して、しかもベースの際は当たってエラーという形になりました。その三塁ランナーを、まあ、犠牲フライでも返せるんですが、もうフェンスオーバー、西岡のツーランホームラン、3対0とリードを広げました。一方の成瀬、5回の表のピッチングですが、この回先頭牧田、ノーアウト一塁という場面で迎えますが、牧田三振、ワンアウト一塁で島はこれ西岡ナイスプレー、藤井さんもピッチャーライナー、ライナーがちょっと2つありましたけれども、5回の表ゼロに抑えて現在前半5回まで終了、3対0とロッテがリードしています。